ほらね。これか？もしもし、ドナルドです。ゴー！自然に体が動いちゃうんだ。こっちの方がいいかな。これか？アクティー！ランランルー！ハンバーガー4個分。ドナルドは嬉しくなると、ついやっちゃうんだ。ドナルドの噂。ドナルドがね、みんなが大好きなんだ。この本前に読んだな。やっちゃうよ。いくよ。ドナルドは今、ダンスに夢中なんだ。ハンバーガーが、I'm loving it! ハンバーガーがこれくらい。アクション！